皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。無事に交通安全祈願も、滞りなく終わりました。今年1年も始まって、昨日は年度の切り替えで、節分のあれに切り替えで、今年も1年間、皆さん、交通事故も起こさないと思います。まあ、駿河船団も37周年ですね、令和6年で。なので、また9月22日にまたイベントをやる予定でいるもので、よろしくお願いします。今日はまたカラオケ大会になりますけど、一日時間が許す限りよろしくお願いします。はい、お疲れ様です。今年も明けましてよろしく。明けましてありがとうございます。今年もよろしくお願いします。今年もまた頑張っていきたいと思うので、変わらずこのハードルがかけることなく1年楽しく過ごせたらいいと思います。じゃあ今年も頑張りましょう。乾杯。皆さんお疲れ様です。本日は駿河船団の交通安全祈願初めて参加させていただきました。しっかり御朱印もいただきました。御朱印マニアなんで、まあいい神社でちょっとご利益があったかなと思うんですけど、まあ今年初めのこの新年会ということで。まあ、去年は駿河船団の皆さんね、軸としていろいろお世話になってありがとうございました。まあ、これからも今後ともね、皆さんのお付き合いがね、永遠に続くことを願ってます。また私の方で来週花より団子の会っていう会が、まあ、第4回なんですけども、まあ、ご参加される方々は一つ